100年以上の歴史をたどってきた高校野球。甲子園大会では多くのスターが誕生し、その多くがプロの道へと進んでいきました。しかし高校時代が全盛期となり、プロの世界では思うような結果を残せない選手もいます。今回はそんな選手たちをまとめて紹介していきます。北條文也。まずは2016年に122試合に出場して以降、試合出場数を減らし続け、佐藤輝明や中野拓夢など若手の出現により絶賛崖っぷちに立たされている阪神の北條。北條といえば坂本勇人2世と言われた光星学院高校時代の輝かしい甲子園での躍動ぶりが印象に残っているファンも多いことでしょう。光星学院では1年生からベンチ入りを果たし、2年時には夏の甲子園でチーム最多タイの8打点を記録し、チームの準優勝に貢献します。新チームとなった後は4番を務め、秋の明治神宮大会で優勝を果たし、春の選抜出場を決めました。選抜では4番ショートとして決勝まで勝ち進み、大阪桐蔭には惜しくも敗れますが、難攻不落の藤浪晋太郎から2安打を放ち、前年夏に続き準優勝を果たします。そして夏の甲子園ではさらにスケールアップし、4本塁打を記録しました。また守備でもショートを守り、華麗なプレーを見せ、高校の先輩である坂本勇人を彷彿とさせるような強打の内野手となります。甲子園では3期連続で準優勝、打点29はあの清原和博と並んでの史上最多であり、大阪桐蔭の藤浪に引けを取らない活躍ぶりでした。ドラフトでは阪神タイガースから1位指名を受け入団。プロ入り当初は2軍での育成が続きましたが、金本が監督に就任すると積極的に起用されるようになりました。そして2016年は規定打席には惜しくも届きませんでしたが、主にショートやサードを守りながら打率2割7分3厘を記録します。長年チームを支えた鳥谷隆の後釜としてこれから活躍するのかと思われましたが、北條の輝きもここまでとなり、同年をピークに成績は下降することになります。高校時代にあれだけホームランを放っていた打撃も、ここまでシーズン5本塁打が最高となりを潜めています。打撃でなかなか結果が出せない中、守備でも確実性に欠け、スタメン出場も激減。2022年シーズンで28歳の年を迎え、若い選手が続々と活躍を見せている状況もあり、このままだと控え野手としてベンチを温めることが続きそうです。オコエ類。清宮幸太郎が初めて甲子園に登場したことで大いに盛り上がった2015年の夏、規格外の足の速さで攻守を連発する姿が印象的で、清宮に負けないくらいの存在感を放ちました。2015年夏の甲子園では関東第一高校の1番センターとして大会通算18打数6安打1本塁打6打点の成績を残し、チームのベスト4入りに大きく貢献します。さらに初戦の高岡商業戦では1塁強襲ヒットを好走塁で2塁打にし、その後の打席で1イニング2本の3塁打を記録。続く中京大中京戦では満塁のピンチでスーパーキャッチを見せたりと、大会中たびたび印象に残るプレーを見せ球場を沸かせました。ドラフト会議では楽天から1位指名を受けプロ入りを果たします。すると1年目の春季キャンプから1軍スタートとなり、開幕1軍入りをつかみ取ります。しかし開幕後100打席以上の出場機会がありましたが、プロの球についていけず、スタメン出場は徐々に減少、代走や守備固めがメインとなってしまいます。そして2019年に大卒の辰巳亮介が加入したこともあり、2020年はプロ入り後初めて1軍出場なし、2軍でも27試合のみの出場となりました。またオコエの素行の悪さはかねてより指摘されており、過去に監督を務めた梨田や現監督の石井も苦言を呈しています。2021年のシーズン終盤にはレギュラーに定着するかと思われていましたが、オコエの怠慢プレーが原因で逆転負けを喫し、2軍に即降格となってしまいました。そして2022年には実力者の西川春樹が入団し、オコエの一軍復帰はさらに難しくなっています。平沢大河。オコエと同い年の平沢は仙台育英高校で1年生春から公式戦に出場し、3年時は春夏連続で甲子園に出場。特に夏の甲子園では3本のホームランを放つ活躍を見せ、チームの準優勝に貢献します。ショートでの守備もうまく、走攻守揃った選手としてロッテのドラフト1位でプロの世界に入りました。1年目は開幕1軍こそ逃しましたが、5月には1軍に昇格し、8月にプロ初安打をマークします。2018年には112試合に出場するなど1軍に定着するも、課題の打撃が2割1分3厘と振るわず、正遊撃手の座は1年目の藤岡雄大に奪われました。以降はスタメン起用も減少、2020年にはついに1軍出場なしとなり、翌2021年も1軍の試合に出ることはありませんでした。赤坂和幸。浦和学院出身の赤坂は投手ながらも通算58本のホームランを放つスラッガーでした。
しかし高校2年の5月に負傷した右膝に雑菌が入り、一時は右足切断の可能性もあるほど重症化してしまいます。そこから驚異的な回復力で埼玉大会までに復帰し、見事チームを優勝に導きました。甲子園では最速141キロをマークし、打っては1回戦の金沢戦で2ランホームランを放ちました。翌年も2年連続となる甲子園出場。初戦の前橋商業戦に1対2で惜しくも敗れるも、前年からフォームを変えて自己最速を更新するなど本格派投手として成長した姿を見せました。その後ドラフトで中日から1位指名を受け入団。中日は野手としてではなく投手として育てる意向を示しました。1年目からチームの新人で最も早い5月31日に1軍登録を果たすと、翌日の西武戦で1軍戦初登板を果たします。ところがそれ以降は1軍での登板機会はなく、2軍公式戦での成績も伸び悩みました。その後2010年オフに外野手転向、2015年に野手として初めての1軍公式戦出場を果たします。しかしその後は怪我に泣かされ、ついに2017年オフに球団から戦力外通告を受けてしまいました。島袋洋介、最大の特徴はトルネード投法といわれる独特のフォームで、高校3年時に出場した選抜では5試合に投手として起用されています。すると計46回を投げ、防御率 1.17 と抜群の成績を残し、チームを春夏通じて初の甲子園優勝に導きました。勢いそのままに夏の甲子園でも全6試合で先発し、防御率 1.94、 興南高校は史上6校目となる春夏連覇を達成しました。その活躍からプロの注目度も高く、横浜やオリックスのドラフト候補でしたが、中央大学へ進学することとなり、プロ入りとはなりませんでした。中央大学入学後は春季リーグにおいて新人では48年ぶりとなる開幕投手を務めます。するとリーグ2位の防御率 0.99 を記録し、新人賞を受賞しました。しかし2年時に延長15回226球を1人で投げ抜くなど無理な登板が続き、ついに肘を故障してしまいます。復帰後もイップスを発症するなど、全盛期の投球を見ることはできませんでした。そんな島袋でしたが、2014年のドラフトでソフトバンクから5位指名を受け入団。9月に行われたロッテ戦に救援としてデビューを果たすと、この年は合計2試合に登板。ところが1軍公式戦に登板できたのはこの年の2試合だけでした。2017年にまたしても肘を故障してしまい、育成投手として再契約。その後支配下登録には復帰できず、2019年に球団から戦力外通告を受け現役を引退しました。現在では興南高校野球部のコーチを務めています。一二三慎太、東海大相模時代は現巨人の大城とバッテリーを組み、3年春の選抜では大会ナンバーワンと評されるほどの投手でした。ところが1回戦で初出場の自由が丘高校に2対4で敗退。その雪辱を果たすべく3年夏の甲子園では決勝まで勝ち上がり、先ほど紹介した島袋擁する興南高校と戦っています。結果は準優勝に終わったものの、その年のドラフト会議では阪神から2巡目指名を受け入団しました。しかし入団後は右肩の痛みに悩まされ、登板機会のないまま2年目に外野手へとコンバートされています。すると2013年には2軍公式戦で4番打者を任されるほど打撃面が急成長。フレッシュオールスターへの出場も決定し、1軍昇格も見えてきました。ところが7月の2軍戦で守備の際にダイビングキャッチを試みて左足を剥離骨折してしまいます。この怪我によりフレッシュオールスターゲームの出場はおろか、1軍昇格の機会すらも逃してしまいました。結局その後も1軍での出場はなく、2016年に戦力外通告を受けて引退していきました。いかがだったでしょうか。この動画が面白かったと思う方はチャンネル登録と高評価をお願いいたします。